就是我跟我最近的。嗯，好。哎，可是他不要酱的是吗？他说不要酱，还是他说不要乱七八糟的。哦。マヨネーズいいじゃん。さあマヨネーズかからしマヨネーズありますけど、どちらにしますか？パンの。パンのでいいですか？はい、じゃあお待たせしました。サンキュー。はい、ありがとうございます。